高級お天気お姉さんが降板、異例の1年交代、事実上の契約解除。昨年12月、NHK 山形放送局のローカル番組ニュース山形6時で天気予報中に号泣した気象予報士岡田美晴さんが3月25日の放送を最後に降板することが23日分かった。デイリースポーツの取材では局側の方針によるもの、 NHK の気象キャスターが1年で交代することは異例で事実上の契約解除とみられる。同局は番組は4月以降も続くが出演者については事前発表は行っていないと説明している。突然の号泣で世間を驚かせたお天気キャスターが降板することになった。岡田さんの出演は昨年からで、関係者は NHK の気象キャスターは最低でも2から3年は続けるのが通例と異例の事態であることを明かす。理由は明らかになっていないが号泣騒動との関連を指摘する声がある。業界関係者はデイリースポーツに騒動があった前にも番組スタッフが原因の放送事故が何度も起きていた、本人がカバーできる範囲を超えた組織の課題があったのは確かと証言。岡田さんは出演継続を希望していたが結果的に騒動の責任を取らされる形となったようだ。岡田さんは昨年12月1日の気象情報中に現在の鶴岡市の様子を見てみましょうと紹介したが、画面には新庄市の映像が。すぐに訂正してナレーションを続けたが、みるみるうちに涙声となり、手で涙を拭う仕草も見せた。ネットを中心に話題となり、翌日から番組を休養。12月7日に復帰した。NHK 山形放送局は、当時、岡田さんが想定していたお天気カメラの場所と違った場所の映像が出てしまい、動揺して、うまくコメントが伝えられなかったと説明していた。NHK 山形放送局は、新たな出演者について、事前に、キャスターやリポーターの発表は言っていないと回答。岡田さんの所属事務所は NHK 山形放送局に確認してほしいとしている。